皆さんこんにちは。日本のお笑い芸人であるつまみ枝豆さん。今回はつまみ枝豆が暴露されたビートたけしも恐れた裏の顔と、暴力団も潰した最強伝説や妻と離婚した理由について紹介します。まずはつまみ枝豆の履歴とプロフィールから紹介します。つまみ枝豆は日本のお笑い芸人、株式会社タップ代表取締役、ビートたけしの弟子によって構成されたたけし軍団の一員。主にたけしの番組や監督作品への出演などで知られる。タレントとして活動するとともに、俳優としてドラマ、舞台にも出演。1990年前後からは怪談の語り手としても活動している。妻は同じくタップ所属でフリーアナウンサーの江口智美。1996年に結婚し、枝豆は再婚となる。実家は修善寺でわさびを栽培しており、村長の家系でもある。2021年7月21日に放送された水曜日のダウンタウンの突然マネージャーから鬼越トマホークのうるせえなーの下り食らったら意外とシリアスな状況になっちゃう説のドッキリ企画では、仕掛け人が師匠のビートたけしに対する言い方をたけしと呼び捨てにしたことに怒りを示し、師匠に対する愛を示したものであった。たけし軍団のつまみ枝豆さんといえば誰もが知る存在です。そんなつまみ枝豆さんは江口智美さんと再婚されていますが、その二人の馴れ初めや子供の有無は気になりますね。ビートたけしさんの弟子によって構成されたたけし軍団の一員で、ビートたけしさんの付き人を2年ほど務めた後に主にビートたけしさんの出演番組や監督作品への出演しています。タレントとして活動するとともに、俳優としてドラマ、舞台にも出演し、1990年前後からは怪談の語り手としても活動しています。実家は修善寺でわさびを栽培しており、村長の家系でもあります。この世界に入ったきっかけとしては、地元の先輩で幼なじみでもあったガダルカナルタカさんに誘われ、お笑いコンビカージナルスを結成したことがきっかけとなります。カージナルスとしての活動では、台湾にヒゲダンスの偽者として長期間営業に行っています。後に草野球の助っ人をする中でたけし軍団に参加し、芸名を決める宴席では順番が最後の方であったため芸名のネタが切れ、その宴席のテーブルに主講として枝豆とフグがあったため、ビートたけしさんから、じゃあお前はどちらか選べ、つまみ枝豆かフグ珍味ピリピリだと2択を提示され、マシな方を選んだことからこの芸名が名付けられたそうです。そしてたけし軍団入りをきっかけにカージナルスは活動を停止しました。つまみ枝豆さんの現在の嫁は江口智美さんですが、実はつまみ枝豆さんはその前にも結婚をしており、江口智美さんとは再婚になります。江口まなみさんとは1996年に結婚していますが、つまみ枝豆さんが離婚していたのはその前の話で、つまみ枝豆さんやたけし軍団さえもまだ知名度がそこまで高くはなかった頃でしょう。その頃の話なので、当時の結婚相手である元嫁の情報や離婚理由などは明らかになっていません。ただつまみ枝豆さんは昔は相当なワルであったことが分かっているので、そういった部分が原因で離婚に発展したのだと思われます。1996年に結婚したお二人ですが、結婚まで行くのは簡単な道ではなかったようです。つまみ枝豆さんと江口智美さんは子供向け番組パオパオチャンネルでの共演をきっかけに意気投合。その後交際をスタートするものの、付き合い始めてすぐにつまみ枝豆さんの浮気がバレたりと波乱万丈な時期もあり、一度破局。当時はつまみ枝豆さんは曜日の数だけ彼女がいて、毎日違う女と過ごしていたなんて噂もあるほどです。そういった性格のためを知っている元相方でもあるガダルカナルタカさんからは、つまみ枝豆はやめとけと散々言われていたそうです。また江口智美さんの父親からも、お笑い芸人はやめておけと言われていたそうで、周囲からは反対が多かったようです。その後に知人の誕生日会で再会し、再度交際をスタート。江口智美さんはつまみ枝豆さんのことを父親以外で初めて尊敬のできる男性というほど惚れ込んでいたそうで、そのこともあってか見事結婚まで至りました。残念ながら二人の間に子供はいないようです。子供を作らないというよりできなかったようで、
現在はモグラのぬいぐるみを子供のように可愛がっています。またつまみ枝豆さんは江口智美さんに1番は北信、2番は武士軍団、3番がお前と言っていたこともあるそう。現在のお二人ですが、とても仲睦まじく過ごしている様子がわかります。江口智美さんは2016年度 E ラインビューティフル大賞という美しい横顔を持つ女性著名人に選ばれています。その際のインタビューでもこのように答えています。20年主人と歩んできたから、この顔を産んでくれたのかな、夫から母ちゃんすごいな、この年で選んでもらえるのは光栄だな、俺のおかげだなと言われた。さらに私生活では常にお互いを褒め合う関係でいるそうで、それも魅力の一つになっているのかもしれません。普段もお互いに褒め合っているといい、ポジティブに高め合っています。母ちゃん綺麗だねって言われて、俺ってどうと言われたらかっこいいと返す会話をしています。すいません、バカ夫婦でとのろけていた。結婚20周年を迎えてもここまで仲の良い夫婦はなかなかいるものではありません。元踊り時は浮気なども繰り返していたつまみ枝豆さんですが、現在は完璧に江口智美さんに惚れているのでしょう。先日水曜日のダウンタウンで突然マネージャーから、鬼越トマホークのうるせえなーのくだり食らったら意外とシリアスな状況になっちゃう説というドッキリ企画が放送されました。そのドッキリに武士軍団の中でも武闘派とされるつまみ枝豆さんがターゲットにされたのです。ドッキリの全貌は、控え室でマネージャー同士が喧嘩をしているところに枝豆さんが戻ってきて喧嘩の仲裁に入ります。そこで仕掛け人のマネージャーが枝豆さんにうるせえな、武士の話じゃなくて自分の話で笑い取れやと暴言を吐くといったもの。その暴言に対し枝豆さんは殺すぞこの野郎と激怒。その切れ方が怖すぎると SNS 上で一時つまみ枝豆がトレンド入りするほど話題となりました。別室でモニタリングしている仕掛け人の鬼越トマホークの坂井亮太さんは、枝豆さんを危なすぎてフライデー襲撃に呼ばれなかった方と紹介。そのフライデー襲撃とは、1986年に起こった昭和の芸能界を揺るがせた大事件、写真週刊誌フライデーの行き過ぎた取材に憤慨したビートたけしさんと武士軍団がフライデー編集部に直接抗議に行ったことをきっかけに乱闘騒ぎになった事件です。フライデー襲撃に参加した武士軍団のメンバーは11人、メンバー全員ではなく、ラッシャー板前さん、つまみ枝豆さん、井出らっきょさんは参加していませんでした。実は参加できなかった3人のメンバーにも襲撃の裏で三者三様のドラマがあったことを、筆者はラッシャー板前さんを取材した際にお聞きしました。前述した坂井さんが言った枝豆さんが参加しなかったのは、あまりにも武闘派で危険すぎるためあえて呼ばなかったという噂は芸人界では有名な話、しかしそれは真実ではなかったのです。枝豆は電話したんだけど家で爆睡してて電話に出なかったの。呼ばなかったではなく、呼ぶつもりで電話したが繋がらなかったのです。枝豆さんのドッキリの様子を見ると繋がらなくて結果として良かった気がします。一方、その時ラッシャーさんは自で入院していたと言います。俺は最初知らなくて焦ったよ、他の患者さんからたけしさん捕まっちゃいましたねって言われて、えどういうことってなって、テレビつけたら全局でガンガン報道されてて、そして3人目の不参加メンバーの井出らっきょさんはその時何をしていたのか、浮気してたのよ。井出はその日奥さんに今日は武士軍団でコントの稽古があって徹夜になるから帰れないと嘘を言ってたの。その状況で襲撃の誘いの電話をしたら奥さんが取っちゃって、え今日は皆さんとコントの練習じゃないんですかってなって、それで浮気がバレちゃったの。井出は次の日ニュース見て焦っただろうね。今から35年前のビートたけしフライデー襲撃事件の裏で、実は井出らっきょう浮気バレちゃった事件も発生していたのです。最後までご視聴いただきありがとうございました。何かございましたらコメントください。よかったら高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次回でお会いしましょう。